やばいね。マジで暑い。さっきまで雨降ってたっけどね。まあ一箇所ですけど、ちょっとね天気が怪しいので今日にしました。はい、くまちゃん佃煮です。めっちゃ無風です。はい、めっちゃめちゃ暑いです。28度。今どこ、今玉子にいます。嘘。はい、だけだピューピュー。暑い、やばいよこれ。暑いよマジで。これ氷ダメだろ。佐藤さんこんばんは。はい、今日はあの中一日です。暑いです。嘘、卵いかないです。はい、神さんこんばんは。てっちゃんこんばんはね。お疲れ様ね。今日1箇所ですけどね。マギオさんこんばんは。頑張ってます。タチナさんこんばんは。中一日です。まさかのよ、皆さん予想は立ててなかったでしょ、今日は。ビビさんこんばんは。あれ、いました、ビビさん。はい、深田さんこんばんは。無理しないでください。いや、もう今週は怪しいよね。もう2回行ってますからね。トミさんこんばんはね。だって明日、明後日も天気悪いから怪しいじゃん。わかんないんだよ。今日もだって怪しかったの、さっきまで。ちょっとで降ってたんだよ。今日行くしかないなと思って。やると思った。はい、ヨウさんピヨピヨ、つくだね。うん、レンちゃん、あかねさんこんばんは。ピヨピヨ、やると思ってた。なんだよ、まさかのライブ。あいさつも分かんなかったでしょ。つーさんピヨピヨ、じゃないですか。まあ一箇所ですけど、今日はね、ここはあのあそこの踏切出るんです。ここも出るんですけど、この辺りはね、昔ね、江戸時代かな、多分分かんないんだけどね、あの辺が形状だったのって。で、形状でさらに晒し首をやってたらしい。もう暑いよマジで。こいつ危ないな、フラフラしちゃって。今向かってきたぞ。亡くなったみたいだね。そう、梅雨明けかな。もう暑いよ。はい、どうもね、龍神さんありがとう、こんばんは。どうもね、皆さんこんばんは。出る踏切って言われてます。あんま滅多に来たことないですよね。過去に1回しか来てない。そう、僕見た、最初のラブホテルは多摩湖ですよ。多摩湖ハイホテルね。出ないと思います。あそこの道は出るって噂があるけどね。あの、僕すごいでしょ、遠くて。だって行ってるから。だいたいね、行ってるとこは分かるんだよ、記憶がね。ラブホテルしたい。ありがとうございます。お化けが出るラブホテルでもいいですか。僕寝ちゃいますけど。はい、ポチャありがとうね、こういうのね。暑いです、でもすごい今日は。もうめちゃ暑い。ドキュンパワーがすごくない？あ、寝ちゃったらいい、大丈夫ですよ。はい、決断、おちょぼくありがとうね。クソ、予想してなかったの？今日はやんねえと思ってでしょ。そう、廃屋はね、まあ、古民家は、まあ、あの一般の家だからね、わかんないけど。やっててバス停見てないんや。そう、だからもう行っちゃったんだ。堀さんこんばんは。そう、あの道もだって僕行ってるからわかるんだよ。行ったら廃墟はもうほとんどわかるよ。僕には特定できないのはないんですよ。行ってますから。トンネルなんか吹き上げっぽく見えたけどね。違うかもしんない。なんかあのお地蔵さんはなかったような感じするんだよな。でも似てるんだよね、すごい。40だったんでしょ。雑談と思った。はい、ありがとう。予想してた、サジナさん。行き現場がバス停だったんだ。よくあるよね。でも出るか出ないかっていうのはね、わかんないよ。古民家だってぶっちゃけもう江戸時代150ね、明治でしょ多分。もう古いじゃん。だからああいうオウムみたいな埃だよね多分ね。古い家結構出ちゃうからね。もうはっきりと映ってくれたらもうね、出るって信用するけどね。まあでも面白かったんじゃないですかね。
はい、無風です。はい、さずなさんこんばんは、いらっしゃい。はい、さずなさん、新しいなんだっけ、インスタの元気のやつ、俺フォローリクエスト入れてたんだけど、フォローしてくれないから、まあまあ外しちゃった、リクエスト。うん、誇りじゃない、誇りでもなるよ、ああいうふうに。オーブって何逆に。そう、勝負だよ。逆にオーブって何、お化けなの、魂なの。だったらどこでもだもあると思う、雨の日とか出るよ。オウムは違うでしょ、鳥でしょ。はい、徳光さん、佃煮ね。あ、今風がある、ここ風がある。やってたからちょっと来ちゃったんですよ。すいません、大事ですよ。あ、サジナさんじゃないよ、セツナさん。サジナさんはフォローしてると思うよ、多分。そんな感じですね。皆さん大丈夫ですか、準備は。ちょっと右腕がちょっと今日あんまり良くないんですよ。ちょっと右腕が重たくてね、今ちょっと冷やしてます。右腕がね、なんか痛いんだよね。はい、エリンズはね、どうもね。そう、蚊に食われたかな。やったんだけどな、虫除け。そうね、ほんとだよ。ただね、言えるのはめちゃめちゃ蒸し暑いです。28度でね。準備 OK。 こう車通り多いからね、車通るとね結構音するんだよ。今シーンとしてるでしょ、ほらシーンとしてる。飲み物凍らしてます、まだ溶けてない。でも30分もしたら溶けちゃうと思うよ、だいぶ。まあ今日も1時間なんですけどね、ちょっと貴重な1時間を見てください。冷凍アクリアスです。準備 OK。 はい、どうぞ。こんばんはね、見てました。古民家は多分釣り橋の方でしょ、多分ね、書いてたもんね。まあ、釣り橋はでも死んでるからね、現にね。僕も死にそうになったから OK。 いやー、マジ暑いよ。無償したんだけどね、なんか買いん、ここは変わらないな。これ行けんの、帰りこっち側がしたいんだけど、帰りこっち側曲がっていきたいんだけど、行ける。あ、行けるね、行けるね。吊り橋はね、僕ね、本当に3個あるんだよ、あそこ。中古って知ってた？そう、そこ全部行ってるんだけど、2個目が怖い。っていうかね、橋まで行けない。焦った、びっくりした。車か。あっち、ここね、結構噂あるよ、この踏切。はい、皆さんこんばんはね、お疲れ様ね。暑い、ほら鳴ってるよ。60分育ちました。あ、ほんと？もう一回じゃあリクエストするか、ほんとね、後でね。なんかね、ずっとリクエストになってて、フォローしてくれないから、もう、あ、しないのかな、鍵垢になってるから。そう、よいしょ。暑いな、今風がある。ここに女性の霊が、ああ、涼しい、出るらしいです。いや、ここはね、本当にね、昔はもうこの照明なかったからね。ああ、今涼しい。ああ、ラッキーさん、スパチャありがとうね。すいません、ありがとうね、ありがとうの水槽ね。そう、ここがね、噂がある踏切。昔の土地なんだよね、多分ね。この辺りが処刑場だったし、これは結構の噂があるよ。今あんまりここね、裏道だからね、通らないんですよ。でかい道できちゃったから。そう、
久々だね、これ多分十何年ぶりだよ。来たの。踏切。昔はこんな感じだったんだよね。うわ、なまったけ、風ねえと、最悪だ。そうそう、ここね、結構女性が立ってるって言うんだよ。まあ確かにもうね、こう急道になったらもう通らなくなって、あんまり車がね、狭いんだよここ、うん、まあ、民家あるんだけどね。うん、いや暑さだよね、すごいよね、もう最近。これでちなみに今日、今月も4回目ですよね。まあ1時間でやってますけど、今7月30日、工事国って書いてある。うん。31日、4時まで。踏切工事って全問通行止め。アビビスそばちゃんありがとうね。すいません。立ってるらしいよ。めったに通らないよ、今、本当に。うん。あ、なんか可愛いな。蚊に食われてるよ。蚊に食われた。やっぱか、クソカメ、虫除けやったのに蚊に食いやがって。アルコール抜けだ。はぁ、食われてるよ。クソムカつくなぁ、カメ。ほんと許さねえよ、クソカメ。封印。封印ってかね、あんま行ってなかった。うん。久々に行ってみようかなと思って。まあ、住宅街あるからね、あんまできないよね、長居はね。こっちはね、まあ、こことね、違うポイントがあるんでね、ここはね。今、踏切やってます。そう、蚊に食われたよ。あ、ビビさん、いつもありがとうね、すみません、本当に。そう、夜間がね、多分ね、23時からって書いてある。50分から。うん。いや、さっきすごい雨雲来たんだよ。やばいと思って。ぴったり時間に合うんだよ。そしたら止んでくれた。なんか消えてくれたよ。うん。消えてくれた。よかったよ。明日だとほら、一日曇りでいつ来るか分かんない状態だから。うん。明後日もね。今日実家にいるのかみたいな。うん。そう。あ、風がねえからめっちゃ暑い。やばい、風が来るといいんだよ。風が来るといい。うん。風が来るとね、今来てるんだけど、風がね、ちょっと涼める。うん。だみんなあれじゃないの、蚊に食われながらやってんじゃん、多分。うん。かいうん、つやけするかな。来週も天気あんま良くないよ。うん、じゃあ次のポイント行きましょう。うん、結構車来るね。昔街灯なかったんだよね、ここね。薄暗いでしょ、でも民家ある割には。そう、追っかけ、そこでやられたんだよね。電気つけてねえのに、まだ汗もかいてない。うん、風があるとね、そう。あっち。ああ。蒸す。ジメジメしててやだ。不気味だよね。マジで。これ暗いんだよね。虫のポイントだよ、本当に。雰囲気変わったね。暑い。
車の横に人が立ってるように見えたんだけど、いなかった。なんかブルーっぽい T シャツ着てたんだけど、いなかった。あれ、お化けかな。なんか見ちゃったぞ、今。立ってるように見えた。チャリンコのブレーキの音がすごいね。何これ、ブレーキ効いてねえんじゃねえの。蚊によく刺される、俺も刺されるのよく。汗かくからすごい。そう、汗に寄ってくんだよね。しかし暑いわ。風来い風来い。そう、ここね、あんまり電気つけてもね、こんな感じの道なんだけどね、ここもね、女性の霊が出るって。消えた。お化けなのかわかんないけど、チャリの音ね。そう、いや、でもほんとジメジメするね。見てない、モカさんいらっしゃい。今見ました。初見さんいらっしゃい。まあ今日ちょっと一箇所ですけどね、あの形状付近をね、流れる線路の時に女性がさまよう、この道ですね。で、多分この辺もね、人骨出てたと思うよ、昔は。開拓する時に結構出ちゃうんだよね、昔の。あ、今風がある。あ、踏切が鳴ったってことは来るの。冷えすぎてる。めっちゃ冷えてないの。お化け、なんだこの音。来た、口が上がる。来た、そう、電車が来るとちょっと明るくなるという。いや、電気つけたらだって あれでしょう、なんか雰囲気が壊れない。いや、こうしてもいいんだけど、なんか雰囲気がなんかね。あと虫が寄るんだよね、寄ってくる。そう、なんかいます。多分消されてた、ピューピューで。嘘。あ、でもコメントがね、ちょっと調子悪いんだよ、 YouTube ね。タイマーとか入れてんの。自分で切ればいいじゃん。タイマーとか入れちゃうから熱中症になっちゃうんだよ、本当に。あの、熱中症予備軍で消すさんは間違いなく。もう自分で起きたら消せばいいんだよ。そう、そんな変わんないって。新幹線見てない、最近。この間行ったよ、この間。かわいいな、蚊に食われたな。そう、この間行ったよ。いろいろね、僕もね、あの、変えてるのよ、いろいろね。そうそうそう、なるべくね、そう、最近は被らないように、こう、なるべくね。だ、いろんなとこ行ってるわけ。そう。で、8月はね、遠征ですから。8月はね、5日に、冒険、心霊ツアーに。まあ、その時は、1時間じゃないと思うんでね。まあ、2時間、3時間ぐらいかな、頑張って。そう、まあ3か所行ければいいかなって。あと天気次第だけどね。そう、あそこなんか人いね。あ、人いるよな。スマホ見てんの、こうびっくりした。あの人立ち止まってんの。一瞬お化けだと思ったよ、俺。あれ、人だよね。人だよね、あれね。あ、動いたな。なんか人がいるよと思って。しかしね、そう、またコメントおかしい。まだ治ってねえのかな。そう、あー、なんか右腕が今日あんま良くねえな。お疲れだな、ちょっと疲れてる。また壊れたか、コメント。
ず止まってるよこれ。そう、暑いね。しかし壊れてる。 YouTube ダメだな。終わってんなこれ。終わってるよこれ。終わりにしようかな、もう YouTube、うん、終わってるわこれ。止まってんじゃねこれ。どうだ、やったよな。照明消しといて。ダメなのかな。ダメだな、帰るか。壊れてるみたいだから YouTube しばらくダメだな。ツイキャスの音止まっ、あれかな、終わってるかな。ではおやすみなさい。お疲れ様でした。あ、完全 YouTube 壊れてるわ。わかんねえじゃんこれ。じゃどうなの、わかんないよ。誰かに教えてくれないとコメントが流れない。うん、うん、じゃあいいかな、もう帰ろうかな今日は。もうお化け状態になってるから。完全壊れてんな YouTube。 終わりにしよう。うん、終わってるよもう YouTube が。コメント流れてないもん。うん、あ、流れたかな。あ、やっと流れた。見えてない。おかしいね YouTube ね、完全壊れてんね。はい、治った、やっと治った。昨日もそうだったもんね。電池あんじゃんこれ、壊れてる。はい、春さんいらっしゃい。うん、コメント消えた、反映されてない。うん、いや見えてますって。ケツさんに見えても俺が見えてなかったら別に帰っていいかなって思っちゃう。もういいかな、暑いから。そう見えてないです、誰も。まただ。うん、流れた。遅い。いや暑いな、ちょっとあの扇風機持っとかなきゃダメかな。そう YouTube ダメなんで、コメントが止まっちゃってんの、バグが出てんの。そう、うん、治った治った。とりあえず今見えてる今は。あねさんこんばんはね、お疲れ様。もう結構バイク多いんだな、バイクが。なんかおかしいよね、前半壊れんだよね。昨日のね、雑談の時も壊れたんだよ。で、土曜も壊れたんだよ。月曜日は大丈夫だったんだよ。見えてます、ブルーゾーン。そう。英語出た。なんか、絶対昨日もそうだったでしょ。前半はダメでしょ、前半が。そう、おかしいんだよね、そう。前半に下って、治るんだよ。見えてます、皆さんも。はい。うん、こちらに戻りました。はい、どうも。うん、壊れすぎだよね。うん、暑いよ、本当に。もう汗かいてきたもん。てかね、首の氷が溶けてきたな。ペットボトルもちょっとだんだん溶けてきた。いや、多分外出れば分かるよ。あい、リンチャピューピューね。そう、完全止まってたもん。あの、多分プリンスさんが最後に言った言葉で止まってた。いきなりカクンって。うん、そう、生ライブでもこうなっちゃうんだったらもうあれだね、俺の環境ではないっていうのは確かだね。うん、 Wi-Fi 環境かなと思ったけど、そう、もう暑いよ、すごいもん。
だんだん溶けてきてるよ。ズボンが濡れてきたもん、溶けてきたから。そう、暑い。そうで、ちょっと向こう行ってみよう。困るよ本当にね。最近ずっとだもんね。で、直さないんだよ海外のやつって。変なアップデートばっかりね。だから多分ね、月曜日はアップデートして直ってないんだよ。たまたま、あ、いいじゃん、あれですよね。たまたま良かっただけ。たまたま。そう、もうね、暑いな。ちょっと待って、マジ暑いよ。こっちの方が涼しい。若干こっちの方が涼しいな。はい、ハルさん、スパチャありがとう。すいません、どうもね、水分ね、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、奈々さんどうもね、こんばんは。みりちゃんありがとう。コインありがとうございます。ものすごい暑くない？やばい、ほんと暑い。はい、ありがとう。腰はね、今コルセット巻いてる。そう、暑さでね、倒れちゃう。なんかね、右が疲れてんだよね、右の腕がちょっと今日。なんか急にね、痛くなったんだよね、また。重たい感じ。アイシングしてる。そう、YouTube ダメ？今治ったと思う。なんか一回ね、多分集中するんだよね。はい、高さん、佃煮ゲロゲロね。そう、虫の声がね。そう。まあ今日はそんな怖くないんだよね。そう。無理しないでね。まあ行けるときだけね、そう。行けるときだけで。はい、武さんお疲れ様ね。今日もライブね、まあ一箇所ですけどね、ちょっと少しは楽しんでください。あと40分ぐらいです。予定では。40分こう持つかな。これ通常30分ぐらいで終わらさないんです。はい、コインありがとうね、そんなに。じゃあ自殺じゃないね、ここはね。昔ながらの土地だよね。それの噂関連で多分出てる。踏切から始まってね、夜になんかもう足がない女の人を見たとかね。あと40分ぐらいです。そう、楽しんでね。そう、相方さんこんばんはね。テレビスター、そう、こうテレビの場所ですよ。ハイホテル、あれ、これ5分ハイホテルです。もうあのハイホテル当てたから僕は。うわ、金かけてねえと思ったもん。うわ、全然遠征行ってねえじゃん、あんなと卵じゃんあれと思って。金かけてねえんだなと思って。埼玉とかでしょ、だって金かけてねえよなと思って。あのホテル、あの卵のあそこの旧道のね、道のあれ一軒あるんで、そこなよ。そう、一番初めにね、金かけてねえじゃん、埼玉しかやってねえじゃん、だって埼玉で撮影してるだけじゃん、全く金かけてねえじゃん。バス停も埼玉でしょ、だから流れ的に行って。まあどういうふうに行ったか分かんないけど、まあ吊り橋かは分かんないけどね。吊り橋が秩父だから、あ、吊り橋、何だっけ、古民家がね、まあ古民家の人と違う人が行ってたらまた違うエリアだよね。で、多分おそらく多摩湖から周辺のすぐそばでやってると思う。3つぐらい行ってんじゃないかなって。いいね、すいません、タジオさんね。そう、
いやよく知ってるって言ったことあるから言ったことあるとこは基本的に廃墟は僕はもう特定すごいよ、早いよ、一瞬だよ、だって見覚えがあるから仕方です、だから予算がねえんだよ多分ね、おそらく。そうだってよく言ってたもん昔はね。だからあそこで生放送やってるよ、ツイキャスでかな多分。そう中は入ってないけど、そう外でね、そう、そうでも乙女の祈りは絶対撮影行かないんだよね。よく使うんだけど昔の写真を使ってるぐらいでほとんど行かないんだよね。そう地下はだから予算がないんじゃない、だから予算が。そうさすがじゃないよ、行ったことあるからね、もう一瞬でだからツイートしたからそうそうね、練馬自殺6人新聞取り上げられてた。あ、練炭自殺とか結構あるよ。あのね、多摩湖と狭山湖はまあ近いんだよね。で、あの辺にあのやばいとこあるわけよ。すごい。あのね、昔の江戸時代の絵馬があるのね。その廃神社みたいなとこに、あのね、すぐそばにお寺があるんだよ。お寺の墓地が、僕2階行って2階とも声聞いてんだよ。女の人の声を。あそこが一番やばいと思う、あの墓地が。マジで聞いちゃうんで、生放送でね声聞こえるの。なんか焼きそばの匂いするな。お供え物してる、何これ、水があるよ、非常用秘密だね。そうそう、いやマジマジマジ、あそこだと結構自殺してるもん、トトロの森の辺だから。いやほんとたまたまね見つけたのよ。そしたらなんかやっぱ古い絵馬とかがもっとここも落ちてるんでね、散乱してて、わこれやばいって。そのすぐそばにお寺があるんだよ。お寺のとこの墓地のとこで細い道があるの、あのトトロの森のあたりからね行けるんだけど、そこであの声聞いてる、なんか、うん、そう、結構やばいとこ行ってるよ僕。あの何気にあの三重県とかも行ってるし、ペヤングの、ペヤングなのかな、なんか焼きそばだったよね。そうトトロの森ってあんのよ。そうなんかこう 色合いがなんか違うんだよね。このあのツイキャスと、あのツイキャスは緑っぽく見えるじゃん、薄緑じゃん映像がね。アメイさん本当にこれありがとうね。でも YouTube はなんかブルーっぽく見えない。でも実際これ肉眼で見ると白なの。なんでこの映像が違うの。いやいや、実際は白だよ、白。ほら、俺の色も見て、ほら、お化け色になってるよ、ほら。ほら、なんかお化けの色になってる、手が。ほら、やばいよ、これ。白。白なんだけど、なんか色がほら、おかしいじゃん、ほら。ね。白なんだよ、肉眼は。だけど俺の手も見て、ほら色がなんかブルーっぽくなってる。ホワイトバランスなのかな。なんかツイキャスの方がちょっとまあまあマシなんだけど、お化けになってるよ、やばい。そう実際はね白なんだ、おかしい。おいで、こんな感じで来んじゃない、こうやって、おいで、うえーってこうやって乗られた。あ、だからね、今度ね、あの乗られたやつが写真があるんですよ、心霊写真。うん、アリちゃんこんばんはね。そうもう特別にあのね皆さんに送ろうかと思って、無差別によろしいでしょうかね。その名前は北海道のある物件のあのまあ孤独死ってやつなんですね、タイトルが。それを無差別に僕送りますので、実験してみてもらっていいですかね。だいたいね1週間か2週間生きれば多分大丈夫だと思います。その以内で死んじゃいますので、いいですか。あ、ブデモさんだってフォローしてないから大丈夫。うん、ダメ、ちょっと試しにやってもらっていいかな。ダメ、酔っ払い
うまくないけどな。いらない？いらない？うん。だからちゃんと来てくれる人はいいですけど、来ない人にちょっと送ろうかなって、大丈夫ですかって心配してますって、最近来てくれない人に送ろうかなって。そう、酔っ払いなのかな、サザンの歌歌ってたね。なんかうるせえんだよね、うるせえ親父これ、うるせえよお前ジジイ、うまくねえから酔っ払いまた来たもんね。そうそう、まさか遅れないです。絡まないでね。そう、絡んだらレーザーポイントある。あとアルコールがあるもん。まだ歌ってんのかな、ちょっとうるせえジジイ一応見に行こうかな。負けずに歌わないですよ、もう喉パンクしちゃいます。酔っ払いやんな。カラオケ行ってこいってね。まだ歌ってる？いや、車の音で分かんねえんだよね、歌ってるかよ。なんか歌ってるようにも聞こえるんだけど。あ、もういないか。だから酔っ払いってあれだよね、本当に。なんで酔っ払うの？だから弱いんでしょ、酒が。簡単に言えば。まあそうだよね。はだから酔っ払っちゃうんでしょ。簡単に言えば酔っ払いって、だから酒が弱いから酔っちゃうんでしょ。酒強い人は多分おそらく酔っ払わないよ、うん、それでも飲んじゃうんでしょ。そういないね、もう、うん、まあ簡単に言えば。でもなんかどっかで歌ってるような感じするけどね、じいちゃんの写真。そうだよね、だってね、酔わない人って全然酔わないもんね、強い人は。ビールでも、ビールじゃ酔わないだろう。俺もビールでも、弱くてもビールで酔ったことないよ。日本酒でしょ、だからみんな、うん、日本酒が効いちゃうんだよ、やっぱり。ビールじゃそんなに酔わないんじゃない、そこまで悪酔いするまで酔わないんだよ。多分日本酒だよ、日本酒。アルコール度数が強いやつだ、うん、ライブのリハーサルなのかな、うん、こっちにうるさいんだもん、車が。あとね、2、3時間しないと静かになるの。焼酎とかね、そう、ウイスキーとかね。そう、ビールじゃ多分ね、あれじゃないの、ただもう普通の飲み物みたいな感じじゃないの、みんなも。一切飲まない。僕も飲まないですよ。うん。そう。お酒飲みません。なんで飲まないか知ってます？僕も日本酒弱いからね。日本酒で負けたからビールにね、日本アルコールにね、引退したんです。それで。偉いでしょ？うん。自分の理性を失ったら終わりだと思う。人間として失格だから。そう。酔いにくい。そう。タバコも吸わないですか？タバコは吸います。ビール飲みます。そう、ビール全然いいんじゃない？だから飲んで。だから酔っちゃう人はもうそこが限界なんだよ。それ超えちゃうから、で、超えてなんかやっちゃうわけでしょ？もうだってそれはね、犯罪行為すればそんなのは、酔ったから知りませんじゃ通じないよ。そう、その責任を取ってもらわないとね。そう、だったらそこは抑えていかなきゃ。そう。そう、日本酒はね、強いんだよ、アルコール度数があったり。だからあれじゃないの、逆に、なんかすごいとこだね、公園なんだ。20歳が見た。そう、だから全然飲まないよね。だから美味しいと思わないもんな、もう。まあ、体には良くないだろうね、多分ね。程よくのがいい。うん、飲めない、吸わない。うん、あっちや、しかし。
家で飲んでる。そんなに好きなんだ。あ、今風、ここ風が強いんだよな。犬の糞。でもここも変わったね、だいぶね。もう結構10年前ぐらいに来たんだけど、この辺はね雰囲気変わってないんだけど、やっぱりこの辺はねめちゃめちゃ雰囲気ある。ただね明るくなったね、だいぶ。当たった、すごいね。晩酒してる。そんな好きなの酒って。美味しいの。だって酒飲んだ人の匂い嗅いでみな。めちゃめちゃ臭いから。特に日本酒ね。多分本人に分かってないと思うけど、飲まない人が言ったらイチコロで分かるよ。あ、くせ、これなんだこの匂い、相当飲んでんなって。やめた。もったいない。そうか、アイス食べる。アイスで酔っちゃうの。そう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 、匂いがすごいよね、きつい。そうだから酒飲んだ時は針にねシュッシュッシュッってやってもらいたい。アルコール匂いがすごいからね。わかるでしょ、すごいわかるよね。こいつ酒飲んでるよねって。あ、音鳴った今、バシッて。飯って言った今。やめてる。それがいいんだよ。だからもう吐かないっていうかね、その悪さしない程度で落としたの今。そう、わかるね。いやすごいな本当に。ほどほどがいいよね。楽しむような感じでいいんじゃないのかね。すごくない？これ、坂になってんだね。はい、井戸の佃煮、キョロキョロ。今週2回目ですね。いろんな謎がある。でも何でもほどほどがいい。でもタバコはほら別にね、人に危害加えないじゃん、あんまり。例えば暴力振るうとかね。お酒でしょ。基本的に。やっちゃうのは。寝ちゃったりとかね。で自分だってお財布ね、酔っちゃってね、そのまま歩けない状態まで酔っちゃって、まあ、そうお財布とか盗まれちゃう話もあるからね。そう。その楽しい、ね、状態でいいんだよ。それがいいんだよ。だからそこで悪さするほど飲まなきゃね。もうそれは限界超えてるんだよね。そう、ほどほどにね。で分かってる人は全然大丈夫なんだよ。ただほどほどにね、やっぱり肝臓を痛めるからね。そう、よろしくお願いします。車の事故。いやでも車通らないよあんまりここ。そうか、車も通らない。赤目さんこんばんはね、いらっしゃい、お疲れ様ね。そう、ほどほどにね。はい、タちゃんお疲れ様ね。そう、これでもあれ心霊の番組、テレビ番組はもう終わりだな、夏は。最近やんなくなっちゃったね、ヒデさんのね、電車、バスの旅でね、ま、違うやつになっちゃったもんね。なんかね、バスの方が面白いんだけどね、行ってね、現地で。そう、もう見た瞬間、ああ違うと思ってね、うわつまんなそうと思って、電気真っ暗の状態で見てたんだけど、うわーこのホテルあれじゃん、タマコじゃんと思って。そうやんなくなっちゃったのね。確か僕が記憶にあるのは川崎の殺人事件が現場あったとこを最後にやってないんだよね。なんかあったんじゃないの。そう、あそこモザイク入ってたんで、トンネル K2 さんって言われたトンネルね。そうあれ以来やってないんだよね。そう、川崎やばいんだあれマジで。僕行ってるから分かるけど、やってないんだよあれ以来全く。やっぱなんかあったんじゃないの。なんかあそこ本当やばいんだマジで。あそこの女の子を亡くなった子ね、相当念が強いから。
だって僕犯人死刑だべとか言ってたらね、ありがとうって録画に入ってんだもん、ありがとうって、やばいと思って、これ言ったらやばい、殺されるなと思ってそれ以来封印してんだから、僕だって僕でさえ封印してんだから危ないんだあそこは。であそこはね、あのそのトンネルの他にその手前の交差点も結構死んでんのよ、マジで。もうあなたあたりが相当死んでんの。うん、やばいでしょ。あっちな、あこっち側からは行けないんだ。あ行けんの？あ行けるんだ。うん、そうありがとうとか言ってた。うん、ケースさんってそう、いやあそこやばいよ、ほんと僕神奈川であそこを行かしてもらってね、なくなった。だから勝利ってかスポンサーがダメなんでしょう、多分離れちゃうんでしょう。やっぱ俺文句言う人もいるでしょ、お客さんで、なんであんなところスポンサーになってんのとかね。だからスポンサーなりにくいんじゃないの、結構クレーマーが多くて、子供に良くないってね、そう言う人いるでしょ、うん、多分。そう、うん、僕だってあの華麗なる一族をね、教えなかったらよかったなと思ったもん、正直。あそこは多分特定できん、結構難しいから、うん、教えちゃったことによって亡くなっちゃったからね、そう、うん、ファートンネルもあった。ファートンネルはね、あそこは多分分かりにくいと思う、うん、心霊写真、心霊写真あれでも本物だよ、あれマジマジで、幼稚カズはね、あれマジ本物だよ。ではっきり映ってないでしょ、愛の本物だからマジで。あれ YouTube くるくるなったぞ、なんで、おかしいね YouTube 今くるくるなった、おかしいよ YouTube、 うん、そう今くるくるなって電波あるのに、全然電波あるのに、いやおかしいよ最近 YouTube、 おかしいよサーバーかなり不安定だな、うん、マジなやつだよマジなやつ、見たけどね、あれは本物だと思う多分、あの俺あったでしょ、あ大体本物だと思う、もう一部しか映ってないじゃん、うん、はっきり映ってないでしょ、前の本物だから大体、うん、そう電波問題ないよ全然、フルマックスあるよ 4G、 今 4G で僕はあの 5G もできるんだけど、あのね 5G にしちゃうと、あの設定にね、どっちでもできるにしちゃうと切り替えた時に落ちるから、そうだからそれをやめてんのね、もうだから 4G だと 4G でやった方がいい。あ、亀さんお茶ありがとうね、そうコメントがまたダメになった、うん、そうだからもう 5G は使わない、基本全部が全部 5G じゃないから、切り替わるたびに落ちちゃうから、でバグっちゃうから、そう車通んのここ、え、これ車ここ通れる、うまい、ウインカー出してないぞウインカー出してないぞ、マナー悪いやつ多いな、ウインカー出しなさい、そこの車、ホンダの車、もう一回踏切行こうか、止めてダメ、あっち、うん、そうウインカー出さないもんね、まあ、ちっちゃい車だったらこう行けるんだけど、狭いからね、すごい。ここまでは行けそうに見えるけど、ここは狭くなる。軽なら行けんじゃない、多分。あっちなぁ、マジで。こっからはエグゼネック狭さになってくるから。普通車は結構厳しいね。この狭さは。いやもう尾崎さんやばいよ、暑さ超えてる、倒れそうだもん、うん、分かんないでしょ、いやこれね左側は
この家の持ち主の土地になっちゃうんでね。あっち、やばい、やばい。なんなのこの、こないだよりか暑いんだけど、月曜日が。で、そうだ、サラさん、あの、こないだ DM 来たんだけど、それ以降来ないんだけど、サラさん大丈夫なのかな、生きてんのかな。あ、みんなさんとか連絡取ってない、サラさん。反応ないんだよね。2日前に連絡あって、あ、そうだ、火曜日に電話あったの、連絡あったので、なんかあって、それからね、いないんだよね。そう、一応お礼を言ったんだけど、そこから返答がないの。いつも返答あるんだけど、うん、あっち最近来てないね、サラさんね。ね、暑い。だってこれあれじゃん、葬儀屋だよ。葬儀屋があるんだよ、これ。葬儀屋が、ここにご遺体がいるんだよ、多分。これ葬儀屋だよ、葬儀屋。あ、ツイッター反応ある、じゃあ大丈夫かな。これ葬儀屋で、多分ご遺体いるぞ、これ。預かってるよ、多分上の部屋とかにいるよ。うん、あ、匂いする、あ、匂いする、いるわ。なんかね、あのなんかふわって中に変な匂いする。いるいる、匂いしてる。多分これ住宅街結構反対しただろうね。うん、いつものところ、これいつものところじゃないよ、これ。これいつものところじゃないよ、これも。あ、サラさんいた、こんばんは。うん、今気づいた。そう、サラさんね、俺連絡したから DM ね。いつもなら帰ってくるのに帰ってこないから心配したの。ありがとうございますね。匂ってるよ、マジで。違う、あの、なんかあの、わかる？あの、シャンプーのふわって匂いするの。あの、レモン酒みたいな。匂ってるんで、風に乗って。腐ってるんだよな。夏だから。ね、ドライアイスとかすごいんじゃない？植えそうだよ、これ絶対そうだよ。恥ずかって、匂いも違うもん。まあ預かってんな、多分これ匂ってる。保管中だと思う。まあドライアイスバリバリだと思う。凍ってるぐらいすごいけどね、凍らしちゃうからね。牛もほら、お袋が去年8月だからね、暑い時期だったからすごかったもん。凍ってたもん、耳とか。うん、すごいよ、凍っちゃうよ。どこにドライアイス入れてんのかな。多分背中とかに入れてんじゃないかな。あ、昨日だからコメントおかしいんで、またサラさん。だからあの、適当、何回もスコーク入れてくれるといい。閉じろしだ。あー、涼しい。おー、びっくりした。匂うもん、なんかあの、なんていうの、あの、ふわーんって匂う。うん、なんか違うんだよ、一周って。やっぱなくなるとね、匂うんだよ、やっぱり。凍らしちゃうけど、やっぱりなんか違うんだよ、やっぱり。他人だとなんか感じちゃうよね。身内だとそういうことあんま感じないんだけど、他人だと大体そういうの匂い感じない、敏感なんだよ。例えば自分の身内だったらそういうこと考えない。あ、またあれ黒くなった今。そうだからこれね、皆さん自分家のね、身内だったらそういうこと感じないのよ。そういうことも思わないの。匂ってても思わない。でも他人だと匂うの。そう、異臭とかね。そうじゃない。これまたね、そのこれ他人のご遺体を見たら嫌でしょ。でも身内だったらまあそこまではね、わかるでしょ。何なんだろうね、あれね。そうコメントもダメ、今もダメ、あんま良くない。前半戦でね、また止まったもん、コメントが。そうだ、挨拶っていうか、もうね、佃煮とかそういうのが入りやすいかなと。はい、おかえりなさいね、挨拶さんね。そうなんだろうね、あれね。例えば他人の死体見たら嫌でしょ、みんな。ドラマになっちゃうでしょ、この辺にこれ死体がポンって落ちた。そう、身内だと安心感があるんだ、やっぱり。うん、
あの人こんばんはね、遅いよね。あっち。そう。でもこれ介護職とかね、夜勤とかね、あのやってたら人の死を触れ合うんでね、慣れちゃう。そう。人の死がね、逆に。こんばん以外だから、こんばんはがダメなんだ、なんか禁止文字なんじゃない、多分。こんばんはが多分おそらく。ああ突然死ね。あのだから例えば3日間ぐらい経っちゃってたら結構腐っちゃうよ、内臓とか。そっから腐敗を抑えるのも結構大変だと思う。だからもう多分ね、腐敗したらあの検査あるじゃん、例えば突然死だと血が入っちゃうから、あれだよね、鑑定持ってかれちゃうから、でもしてた、あれ鑑定持ってかれてね、その鑑定料ただじゃないのね、してた、あれ請求来るんだよ、なんで意味が分かんないんだけど俺、だって警察が判断で勝手にやってんだから、あれはもう国のお金だろう、普通に考えて死因を特定するのに、なんでお金は、だって警察が勝手にそういう風にするんでしょ、だからするのになんでお金取られんのって知ってる、だから言った方がいいと思うよ、だって警察さんがだってあれでしょって、死因を特定したいんだったらそれやってくださいよって、ただですって。でもごねてると払わなくていいらしいよ噂だと。そうだから、お金がないから無理ですっていう、そうだから、お金がないから持ってかれても困るんですよって言って、そんな高額払えないんでって言っとけば多分大丈夫なんだよ。そう司法解剖がね、だから司法解剖やった時ちょっとお金がないんで、そのいくらかかるか分かんないんだから、そうだって行政がいるわけでしょって、だったら行政の強制力だからね、あの行政のお金で払ってやってくださいって僕はそう言うけどね、お金払えないからって、お金ないんでって、その方がいいじゃん。だからそれだとなんかね、待ってくれるってか、払わなくてもいいようになるって噂もあるんだよ。そうなんか噂だとね、だって払えねえじゃんお金ないんだから、いくらも取られちゃったら払えねえじゃん。そういう人もいるわけだよ、中には。そういう人払えないでしょ。そう噂っていうか、払わなくていいんじゃないの、払えないじゃん、お金ないんだから。だって自分が食うお金がないの払えないでしょ。そう、1ヶ月かたの、そうだってそうでしょ、払えない人いるじゃん、だってお金ない人とか。しなかった。そうだから警察判断だから、警察判断なんだからね、警察判断なんだから、そこは死亡解剖されてもそのお金はちょっと払えないです、お金ないからっす、お金ないんでって言ったのがいいと思う、警察に。そうするとなんかね、国家なんとかやつであるんだよ、なんか確かそういう人もいるから。そう払えないのどうやってどうすんのだって請求されたって払えませんよって、その権利がないじゃんあの保証人になんなきゃいいわけだから、基本的にそうでしょ、裁判で訴えられても保証人のサインしなきゃ大丈夫でしょ、サインしなきゃいいんだから。そうでしょ、サインしなきゃいいんだから、法律上は。サインしちゃったら保証人になっちゃうから払いなさいになっちゃうけど、サインしなきゃいいんです。サインしようって言われたら、お金ないからサインしませんって。そこは国のお金でやってくださいって。そう。サインしなきゃいい。サインしちゃうと、こういくらかに多分言われんだよ。いや、お金ないから、その行政で判断するんだったら警察のあれでしょって、警察判断だから、警察がお金払うのが筋じゃないのって、そうないものは払えないですよって、そのお金持ってかれたら僕生活食べるものないんですって、働いてませんからって。いや、ここから出すに決まってんじゃん、自治体とかね。そう、出すに決まってるよ、だって払えない人いるじゃん、だってね。そう、病院だと払うでしょ。病院で例えば病気で亡くなるんだったら大丈夫なんだよ、警察の死亡解剖しないから。病院代は払うけどね。
そうだから、例えば自宅で亡くなって警察が死亡解剖するから預かりますって言われたら、その死亡解剖のお金は出せませんよって言っといたのに、うん、そう言ってたのに、お金ないからちょっと、もしお金かかんだったらちょっと僕はできないんでって言って言っといたのに警察に、うん、そうするとなんか教えてくれるんじゃないかな警察に、うん、そう家で亡くなるとね、そうだから検視が入っちゃうから、その時に警察がじゃあ、あの死因拝命しますので、あの病院、あの死亡解剖代をお金かかりますって言われたら、いや困るんですよねって言って、自分の食べるお金がなくなっちゃうんでって、そうなの、死亡解剖ってそうお金取られるらしい噂だと、なってないか分かんないけど、なんかそういう噂があるみたいな、うん、取られるっていう噂があるらしい、だから勝手に持っていくんだから、預かるんだから、それをもう国保でしょって、そうらしいよ、なんかしかし暑いね、無理して払いました、いや無理しなくていいんだよないもの払えねえんだからそこへ無理しながらいいと思う、払えって言われたの、そういう選択しなかったの、払えないですってうん、そうそう、だって払えない人いるじゃん、だってお金なくて、その人が払えって言われても払えないじゃん、うん、はいって言われたの、いや払えませんって言えばいいじゃん、うん、うん、そうだって警察がそれを判断してるんでしょ、だから警察のお金でやるのは当たり前じゃないですかって、うん、だからうちは払えませんよってうん、でもし俺は遺体返さないって言うんだったら、じゃあどうぞってどうぞって選択はしなかったの、うん、義理はねえから払ったの、払ってんだねみんなね、偉いね、うん、私払ってない、そう、うん、そうそう、聞くと警察が判断してんのおかしいと思わない、だって、うん、そう思わない、だって国の国家ね、国家のあれで国家公務員のね権力が、いやじゃあ解剖しますからって言われて、じゃあ そこのお金でやってくださいだよね、普通はね、遺族としては解剖しないでくださいっていうのが当たり前の筋なんだからね、うん、死んでまで解剖されたら嫌じゃない、やっぱりだ、そこは言っといた方がいいと思うよ、あのお金かかりますって言われたら、じゃあそれお金かかるって意味が分かんないんですけど、だって僕がやってくださいじゃないから、僕は保証になりませんっていや誰も払いませんです、うん、払わなかったらどうなんですかって、僕サインしなきゃ払わなかったら別に何も問題ないですよね法的にっつって、うん、払ったら生活できなくなっちゃうんで、飯食えなくなっちゃうんでっつって、うん、そこまで言えば多分変わると思うよ、多分だって払えない人絶対いるから、うん、うん、ね、そうで、みんなね払ってくださいって言うから払わせてんだよ、そうでも多分おそらくそういう人もいるから、そういう時は多分国保なんだよ、うん、いやバイオさんね、暑いですマジで、本当に電車来た、暑いよマジで、風がちょっと今日あるから今いいけど、もう氷が溶けちゃったもん、なんか一瞬だけあそこの橋のとこがラップ音があったね、あそこが一番いいのかなって、見てるともう汗びしょびしょだよ、うん、そうなんかあそこでラップ音が一回鳴ったんだよね、そうでもね、このねこっちが円蔵っていうんだけど、地区がね、うん、長野心霊配信長野行くか分かんないよ、そう長野行くか分かんないですよ、うん、どこ行くかはちょっと言えないんですけど、あっち側円蔵地区っていうのはお化け屋敷なんで、お化けがよく出るって噂が、暗いのね、すごい僕は見ての通り、うん、熱中症になっちゃってるかも、もうちょっと水分取らないとやばいね、あでも溶けてきたな、だいぶ、あ溶けてきちゃった、ちょっと水分取っていい、
遠征、そう遠征行くの、そう鶴さんの話と8月5日に、そう午前中介護やってから水分やばい、もう倒れそうです。でも髪の毛あのオールブラックな、オールバックになっちゃってるの、もう汗で。結構車通るんだよここね、水分ね、脱水になっちゃうね、喋りっぱなしだからね。溶けてるよもう氷、もうだいぶ溶けてきたよマジで。やっぱねこのね冷凍にして2時間が限界だな多分、うん、2時間溶けちゃうよこれ多分、うん。暑いもんだって今27から8ぐらいあるでしょ。湿度がねでもね多分70台ぐらい、70台ぐらい、78とか80あるかないかなんで。あー飯島さんスポッチありがとうございますね、ありがとうございます、すいませんいつもね、ありがとうございます。脱水気味だ、うん、やばい脱水してる。ちょっと休憩だめ、うん、あちちちちちちょっと停電かな、あっち、ああああ聞く、まだでも凍ってるよ、あっち、やばい、暑い、やばいね、あー効く、扇風機つけていい？ああ。寝る方、おやすみなさい。もうあの首枕はあのね氷はねアイスの方は溶けちゃいました、うん、まあちょっとこっち側で手入れて、風が来ても生あったかいよね、そう、暑い、あ今涼しい、あ今涼しい、あ今涼しい、あ最高最高、この風最高、最高だ。扇風機涼しくないんだけどね、ただないよりかはあった方がいい絶対的に、うん、首から多分ね熱持っちゃうからすごい、うん、
また電波ダメ。だから多分 YouTube が多分サーバーがダメなんじゃない。チャット固まるでしょ。だから直ってないんだよ。みんな文句言ってよ YouTube に。そう、運営が気づいてないんだよ多分。なんかおかしいもんね。不都合だらけじゃん YouTube 今。海外のやつが言えばいいんだけどな。そう、ツイキャスの方が全然安定してるもんね。小さいの書いたのが消えない。バグってる。消すのが安定し、あ、今風が来るな。なんかあそこなんかいない。あ、最高最高、風がいいぞ。もっと吹け、もっと吹け。ダメ。弾かれる、やっぱりなんかやりすぎなんだよね多分ね。そう、月曜日アップデートきたんだよね。そう、久々にで治ってないから、直してないんだよ。そう、マジで。でなんかが多分壊れてんだよ、多分バグってんだよ。でそれを直してないから治った、あのおかしいんだ、おかしくなっちゃうんだよ。みんなのサイトもそうですよ多分ね。そんな感じだぞまだ。普通のこと言ってるのに弾かれんの、なんかやりすぎてんだろうね多分ね。だって電波にあるもん。ああ、V ダウト見えてる、今は。今、久々に見えてるな。ああ、見えてるよ、V ダウトさん。扇風機、フル活動も。心配になってくるでしょ、みんな。そうだね。負けない。いつ治んだろうね。これ治んなかったら大変だね、ずっとね。これ治んないような感じもするけどね。しばらくね。前もそうだじゃん。なんかしばらく治んなくて1ヶ月ぐらいしたら治ったっていうのか。心配になるでしょ。そう、おかしいんだよ。だからコメントサーバーがおかしいんだよ、多分。何かが、それが AI が誤爆してるか。首なしだけだった。ピヨピヨね、そう。あ、ヘガだ、そう。あ、ヘガだった。いじりすぎて、まあ、海外結構アップデート多いからね、だからだと思うよ多分。おかしい。そう、ああ今風が吹いてきてくれたからちょっと汗が引いてきた。何が原因なんだから、なんかやりすぎなんで。だからアップデート毎週ね、海外ってインスタもツイッターもそうだけど、もう毎週アップデートだから、絶対1回はやるから、大体2回やるから2回ね。だからそれは壊れるでしょ。いいとこもやりすぎちゃって。あ、こういうかあれとね。そこなの、そこ。安定した時期はあんまりアップデートしない方がいいんだよ、機能とかね。
1週間に1回もやればぶっ壊れるよ、なんかそれ絶対。うん、プログラム飛んじゃうよ絶対。うん、そう、まあ確かにいっぱいの人が見てるからやってんのかもしれないけど、それがおかしくなってるよね多分。ツイキャスはあんまりアップ出てこないからね、そう。うん。そう、そこだと思うよ、多分原因はね。インスタもそうじゃん、よくバクるじゃん。あの読み込まれ、あ、ラムさん、スパチャありがとうね、いつもね、すみません、ありがとう。読まないとこあるじゃん。あれもやりすぎなのよ、はっきり言って。ツイッターもそう。ツイッターって、1万人登録あるとね、読まないからね。何書いてんのか読まないから、読まないんだよ、固まっちゃうのそう、なんかね、そう、俺サブ持ってんだけど、サブの方は全然快適に動くのに、そう、ドルドルの方はねダメなんだよね、全然読まないの、ピーって全然なかなかそう、読みが悪い。そうだからね、そういうのもあるよね、やりすぎなんだよ、だから。そうね、うん、消えるからコメ欄に大丈夫だぞ、うん、今読まれてるよ、うん、今は大丈夫。あ、今涼しいな、風があるから汗が引いてきたよ、負けないでね、うん、そう、どうでした皆さん。まあ、今日はこうあんまりね、面白くないところなんだけど、まあ、久々に来てみたんですけど、2度目のね、まあ、心理的にはあんまり怖くないんだよね、うん、あんま起きるっていう現象もあんま起きないし、うん、言われて、はい、ありがとうございました皆さんね、また次回よろしくお願いします。また来週になっちゃうかもしれませんけどね、今週はもう3回目は多分厳しいかもしれないんで、うん、また来週ね、よろしくお願いします、うん、ありがとうございます。もうね、ほんと暑い、正直言って。今日はラッキーだったよ、後半は。前半暑くて後半が、今風があるから助かってるけどね。お疲れ様ね、ありがとうございました。また次回よろしくお願いします、うん、明日もちょっと接骨院に連れていかなきゃいけないんで、うん、お疲れ様でしたね、おやすみなさい皆さん。お茶バクとスパチャありがとうございましたね、うん、ではすみません、よろしくお願いします。現場から中継で以上です。でもこれ飛び込み帽子入ってるけどね、これ後付けだよね。あざみさん、スパチャありがとうね、どうもね。これもしかして飛び込んでる、後付け入ってるよね、これ後付けなのかな、うわ、このまま、はい、トメさんもう終わりになっちゃいました今日はね。また一箇所ね、ですけど今日は今週2回目でした。後付けだよね、多分飛び降りれるもんね、これね。降りたらだってすごい高いもん。死ぬね。おやすみなさい。終わりかい、ごめんなさいね。今ちょっとね、諸事情でね、あんま長くできないのよ。平日だとかね。そう、うちの親を見てるから。明日も朝早いんだよね。6時起きなの。でやりながらやってるからちょっとね。そう、大体はもうあれなんだよね。大体ね、明日は多分2時過ぎぐらいまでいるからね、8時から。結構大変だよ。明日ね、気をつけていってね。高いよ。飛び降りた。自殺もあったのかもね。花束とかないよね。ないよね。これからお風呂入って洗濯
宅して寝るってことだったら12時頃かな。朝仕事だと頑張ってくれますよ。そう。でも、ね、今本当暑くてね、去年の日じゃないんだよね、暑さがね。もうなんかね、1時間やるともう体がかなりね、へばるね。これ歩かなかったら全然多分大丈夫だと思うんだけどね。歩くからね、なんせ。ではお疲れ様でした。おやすみなさい。